皆さんこんにちは。早速今回の解説に入っていきましょう。今回紐解いていくのは、深い伝統と非常に武器を醸す現代的な分析、この2つを橋渡す現代トルコの神学者についてです。お話しするのはムスタハ・イスラムオールという人物。彼がどうやって伝統的な神学を現代のデジタル時代に持ち込んだのか、そしてなぜ彼がこれほどまでに意見の分かれる二極化を生む存在になっているのか、彼の思想と人生の軌跡に早速迫っていきましょう。さて、まずこの数字から見ていきましょう。98です。これ何だと思いますか？実はこれ、彼のデジタル空間における巨大な影響力を示しているんです。YouTube にあるエスマ・ウルフスナ、つまりアッラーの美しき名前に関する彼の講義プレイリストなんですが、なんと98本もの長時間の動画で構成されているんです。しかも何十万回も再生されているんですよ。単なる一歩方向の授業じゃありません。これはもう現代における巨大なオンライン教室そのものですよね。そして、この巨大な講義の核心にあるのは、単なる神学の暗記なんかじゃありません。彼が最初の講義で語ったアッラを知ることは自分自身を知ることであるというこの哲学的なフックがすごく重要なんです。つまり神の名前を学ぶっていうのはどこか遠く離れた存在について学ぶことではなくて、実は私たち自身の本質、深い自己探求の旅なんだよと彼は主張しているわけです。今回の解説の道のりをお伝えしておきますね。まずは巨大なデジタル教室、そして美しきモナの意味、クルアンメインドア、そこから彼自身の経歴であるイスラムオールとは何者か、さらにハディースをめぐる論争、そして最後に二極化するレガシー、この流れで進めていきます。では最初のポイント、美しき皆の意味について見ていきましょう。彼はエスマ、つまり名前という言葉をただ辞書的に説明するわけじゃないんです。語源を解体してすごく壮大な枠組みを作っていくんですね。ここで本当に面白いのは、彼がウェスムとスムという2つの対照的な言語学的ルーツを使っているところです。神の抽象的な属性を地と天という全く逆の方向から紐解いていくんです。まず一つ目の語源、ベスムですね。これは地球上の物理的な印とか特徴を意味しています。イスラムオールはここですごく鮮やかな比喩を使います。優秀な競走馬につけられるメダルのように、信者の額にもサジダ、つまり礼拝による物理的な痕跡が刻まれるんだと。信仰が人に与える目に見える証、いわば地上的なルーツというわけですね。そしてもう一つの語源がスムです。先ほどとは対照的に、これは天上の高みを表しています。彼はアッラーの皆を天から下ろされたロープになぞらえているんです。人間の知性や魂がただの物質世界から離れて高く登っていくための手段としてこのロープにしがみつくんだと。地に刻まれた印と天へと引き上げるロープ、いやー、見事な対比ですよね。続いてのポイント、クルアンメインドアについてです。さて、ここで皆さんにちょっと考えてみてほしいんですが、クルアンって主体でしょうか、それとも客体、つまり物でしょうか。イスラムオールによれば、現代のイスラム思想がダメージを受けた最大の原因は、人々がクルアンを自分を導く主体としてはなく、単なる物理的な客体として扱ってしまったことにあるというんです。これどういうことか、もう少し詳しく見ていきましょう。クルアンが主体であるとき、それは人間の人格や社会を積極的に構築し育ててくれる存在になります。でもそれが客体に還元されてしまうと、人はどうなるか。本を高い棚に飾って神聖視するだけで満足しちゃうんです。意味を深く消化するテルティールよりも、ただ声に出して正しく発音する技術テジュビードばかりに執着するようになると彼は指摘しているんですね。だからこそクルアーンは宗教という建物に入るためのメインドア、つまり正門であるべきだと彼は主張します。でも実際には人々がイスラム法学、哲学、ハディース、そしてスーフィズムといったサイドドア、勝手口の方を優先してしまった。その結果どうなったかというと、イスラム共同体がいろんな宗派やイデオロギーに分裂して本来の強さを失ってしまったと論じているんです。思想の話が続きましたが、ここでムスタファ・イスラムオールとは何者か、彼自身について見てみましょう。彼の哲学から少し視点を引いて、その人生の軌跡を追ってみますね。彼は1960年にトルコのカイセリで生まれました。80年代にはエジプトの権威あるアルアズハル大学で学びます。その後90年代には
自らの言論が原因で投獄されるという苦難も味わうんですが、驚くことに獄中でも東洋学者の著作を翻訳し続けていたんです。そして1998年から2012年にかけて巨大なオーディオビジュアルプロジェクトを手掛け、絶大な影響力を持つデジタル教育者へと飛躍していったというわけです。次は、彼の経歴において非常に重要かつ物議を模擬しているハディースをめぐる論争です。彼のキャリアで最も二極化を生んでいる部分について客観的な視点から整理してみましょう。預言者の原稿録であるハディースの扱いについて真っ向から対立する2つの基準があるんです。イスラムオールの基準では、人間の伝承はあくまで主観的だからハディースはクルアンと完全に一致すべきとしています。これに対して伝統的な批判者たちは、彼は個人の論理で神聖なハディースを拒否している、これは信仰の基盤を根本から揺るがす行為だと強く非難しているんです。伝統的な学者たちの怒りを買っている彼の主張をもう少し深掘りしてみましょう。彼はブハーリーやムスリムといった最も有名な編纂者たちでさえ互いに信頼する伝承者を拒否し合っていたじゃないかと指摘します。さらに神聖とされるハディースの中にもクルアンと矛盾するものがあるとも主張しているんです。極めつけは、墓での罰のような概念は絶対に筆は革新的信仰ではないとまで述べています。誤解のないように言っておきますが、私たちはこの見解を支持しているわけではありません。なぜ彼がこれほど波紋を呼んでいるのか、その神学的な議論をフラットに解説しているだけですので、そこはご理解くださいね。そして最後のセクション、二極化するレガシーについて。彼は数十冊の本を書いた多作な作家であり、詩人でもあります。彼の活動を一言でまとめるなら、信者たちを文化や宗派のしがらみから解放して、全てをクルアンという工場出荷時の設定にリセットしようとする試みと言えるかもしれません。コンピューターが基本的なフォーマットで動くように、総派間の分裂なんかよりもこの純粋なクルアン形式を大切にしようよと一貫して提唱し続けているんです。最後に皆さんに一つの問いを投げかけて、この解説を締めくくりたいと思います。彼は源流への必要な回帰を体現している存在なのでしょうか。それとも伝統からの危険な逸脱なのでしょうか。現代的な分析のアプローチと何年百年も続く伝統的な権威との間にあるこの非常に繊細なバランス、皆さんはどう感じましたか。ぜひ考えてみてください。それでは次回の解説でまたお会いしましょう。